みれを食べるシーン見るとついついよだれが出ちゃうんだよね。一度は食べてみたいな。でも牛肉つみれを作るって思ったより大変なんだよ。だから外付けの骨格を作ることにしたんだ。助けてくれたらだいぶ楽になるはずだ。
この外骨格完成したよ。動かすのも結構スムーズ。浮力固定機能もついてるんだ。こんな感じだよ。見て。戻るときはこのハンドル回すだけでいいんだ。使うときは後ろのスイッチ入れるだけだよ。空気を入れたらこのスイッチを押すだけで戻してくれるんだ。それと速度も調整できるんだ。これが速度調整だ。調整最大にして。今気圧を最大にして牛肉を打ってみよう。見た？打つのがめちゃ楽だよ。この機械のおかげで牛肉を打つだけじゃなくてロール変えればマッサージもできるんだ。マッサージをしてくれるのは小さいハンマーだよ。これを取り付けて準備できた。はい。じゃあ受け入れてもらおう。超プロでしょ。速度も力もぴったりだよ。見て。どんな感じ？どんな感じ？まあまあ気持ちいいね。力強すぎかな。優しくして。もうちょっと優しくして。マッサージ以外は何ができる？野菜も切れるよ。ぼーっとしてないで野菜持ってきて皆さんに見せよう。野菜切れるよ。じゃあ野菜切ってみよう。これはマスターだね。どうだ？今回の自作は成功したんじゃないかと思います。気に入ってもらったらいいねくれると嬉しい。動画はここまで。見てくれてありがとうね。ありがとう。またね。